ございますか、皇帝陛下。フォースに重大な障害が出ておる。気づいておりました。新しい敵が現れた。デススターを滅ぼした若き反逆者。あの青年はない。まさかそのような。お前には分かっておるはずだ。彼がいかに脅威であるかも。あれば言うことはない。だができるか。もし拒みましたら私が死を与えます。我々から盗んだ設計図の伝送を受けたはずだ。どこに隠したか正直に言え。伝送など受けていない。この船は外交任務を帯びた船で。もし貴様の言うことが本当なら大使が乗っているはず。設計図が見つかるまで船内をくまなく捜索しろ。乗組員は俺のところに連れてこい。くだらん言い訳はよした方が身のためですぞ。スパイから設計図の伝送を受けたことは分かっているのだ。さあどこに隠したか素直に話していただこう。一体何を言ってるんですか。私は元老院議員としてオルデランへ行く途中です。あなたは同盟軍の一味帝国への反逆者だ。連れて行け。誰も乗っておりません。飛行記録には船を放棄したと記されていて、脱出カプセルも一つ残らず発射されています。ロボットはいたか。いいえ、一緒に脱出したものと思われます。スキャニングクルーに船内をもう一度徹底的に調べさせろ。はい。何かを感じる。長い間忘れていた何かを。